昨日には昨日金星、初日には大関も破っています。右で勝ち上げていきましたが、左の下手を取りました。荒牧、相手の勝ち上げにひるまず左の下手。しかし左四つ、胸があって、この左四つの形になりますと、じりっじりっと隠岐の海の力を発揮してきます。巻き替えに来た、もろ差し、そこを引きつけた。 引きつけて出る、素晴らしい。昨日に2日連続の金星。最後はちょっと力任せに勝負に行ってしまった荒牧。 隠岐の海、稀勢の里、鶴竜、そして荒牧。